始まるよ。どうも皆さんこんにちは、タルワッコーチのアンデルです。今回もドラゴンボールスパーキングゼロ人造人間編セル編のね、静止ルートに今度はね進んでいこうということで、まあ、前回精神と時の部屋の前でピコロを助けに行ったらイフルートに行ったんで、今度はじゃあね助けないルートで遊んでいきたいと思います。はい、でここですね、ここで助けに行ったんで、今回はこっちでベジータを待つを選択します。そうするとどうなる？今のオラたちじゃレベルがちげえすぎる。ピッコロ足手まといになるだけだ。これはごく分かってんだな、ちゃんと。やっぱピッコロが今あいつの方が上だと。まだかベジータ、急いでくれ。こっちだとどうなるんだ、普通にあれからスーパーベジータ見れるかな。ああ第二形態になってる。吸収された普通に17号が。その後セルは人造人間17号を吸収し完全体へと一歩近づく。あ、おー吸収しやがった。早い早い早い、テンポ感が素晴らしい。もう完全体になっちゃったんだけど、あれじゃああれはベジータは。あ、セルゲームだ。え、セルゲームが始まる。精神と時の部屋での修行を終えた悟空はセルの強さは自分以上だと称しながら余裕の態度を崩さなかった。うわ、ここかっこいいシーンだ。あー来た、セルゲーム開幕。ベジータいないけどね、はぶられちゃってるよベジータさん。さあ早くセルゲームを始めるぞ。ドイツからやるんだ。やはり孫悟空、お前からやるのか。ああ、うわそうだ。え、これはさすがに遊ばせてもらえるから。いきなり貴様からか。悟空対セル完全体。一番の楽しみは最後に取っておきたかったのだがな。もうほぼというか、まあ原作通りだよ。いろいろ飛んじゃってるけど、これどうしよう。あの最初の変な連打ゲー始まったら始まんない。オッケーナイス。最初の連打ゲーは始まりません。はい接近。はいはいはい、セルさんよ、俺はねこのエピソードバトルを遊んでいくうちになかなか鍛えられてきたぜ。あれセル、なんかあんまり反撃してこない。あ、待って、これまた変わってんじゃない、もしかして。いって限界まで溜めてないなら怒り、あ瞬間移動カメラメアになってる。え、こんなん避けられるわけないじゃんって思って撃ったのに普通に避けられた。なんで瞬間移動カメハメあって形だけか。これワイルドセンサーってとこ。オッケー、これで瞬間上に吹っ飛ばした瞬間に、てか今セル瞬間移動使ってきた、多分そうだよね。うわ強っ。火力がレベチなんだが、え、これ倒しちゃうんだけど、セル余裕で。これご飯ちゃん使うまでもなくない。このままもうな打撃で殴り殺そうかと思ったけど、あーカメハメは打ちたかった、無理だった。余裕でしたねここまで、めちゃくちゃ。 この私はバカだ。悪いなセル、オラの方がちょびっとだけ強かったみてえだ。え、どういうこと。あ、これ倒しちゃダメだった。あれ、これまたイフルートとか行った、もしかして。え、完全体となるなったセルを倒すことに成功した悟空、仲間たちと喜びを分かち合った後家に帰ろうとしていた。え、セル倒したって言ってんだけど。ご飯ちゃん、あれ終わっちゃったんだけど。母さん、ただいま。カメラ切り替えできないわ。大丈夫か、どこか怪我してねえか。僕は大丈夫だけど。あれ、え、悟空さんは。確かにそこだけ。お父さんは、え、何、まさか死んだの、セル倒したのに。なんで。悪い悪い、クリリンたちと話しててよ。おい悟空やめてくれよ。悟空さん、悟空生存ルート、セル編で蹴ったぞ。何このハッピーエンド。二人とも、おかえり。父大喜びじゃん、こんなのね。父の笑顔が見れてよかったよ。これも何もせずにやられればいいんじゃないか。道理で弱いと思ったよ、あんた。褒めてよろ。よし、はい、これを倒すんだ、セル。バリアを。え、使わせたこと。勝手にバリア張らないでよ。セル、終わらせろ、この戦いを。さあ、よーし、
これできっと静止ルートに行くはず。行くんじゃない、ごはんちゃん。ごはんちゃん来い、ごはんちゃん。え、使わせたこと。やべ、死んじゃったんだけど普通に。ちょっと待って、何これ、どうすりゃいいのマジで。何も起きないんだけど、演出なんて。おっ、思ってなんか進んだ。おめえの強さはよくわかった。オラはもうやめとく。来た、やっぱあれなんだ。何が金かはわかんないけど、規定量まで減らして負けるっていう分岐か。むずい、そんなん普通に倒しちゃうでしょ、こんなのやったら。来たよみんな。セルは悟空との戦いに楽しみを見出し、場外負けはもったいないと自分で作ったブブ隊を破壊する。悟空はそんなセルをよそに突然降参を宣言する。ご飯の強さは自分をも超えていると信じ、地球の命運をご飯に託す悟空。しかしご飯が悟空を超えるほどの強さを手に入れていても、心を優しき少年であることを悟空は理解できなかった。僕は本当は戦いたくないんだ、殺したくないんだよ。たとえお前みたいにひどいやつでも。これ悟空の計算外の一面ですよね。ご飯の真の力を見るためにわざと怒らせようとするセルは、悟空たちを痛めつけるためセルジュニアを生み出すのであった。これあのセルと同じぐらい強い、セルよりは弱いけど、あのスーパーサイヤ人の悟空よりも強いのかな確か。あ、でも回復してなかったから、前回だったら悟空の方が強かったかもしれない。あの岩の上にいる7人が相手だ。こいつらを殺してご飯の怒りを爆発させようという作戦にね、セルは移ったわけでございます。気をつけろ、恐ろしく強いぞこいつら。腐ったれ。みんなすまね、こんなはずじゃなかった。こんなはずじゃなかった。セルジュニア無双が始まるんですよ、ここで。え、こんな戦いやるの、いらんだろこれ。なんでこんな戦いやるんだったら、俺ヤムチャ対セルサイバイマンの方がやりたかったよ。なんここだけなんでやるの。ちょっと待って、てかこいつ HP 高すぎない、バカつてんだけどこいつ、舐めすぎだがな、ガキごときにな、負けるわけはいかない。くそ、やってけばいいね、いったな。オッケーオッケー、これで終わらせよう。あとはご飯ちゃんに託すだけよ。来たよ、世界一かっこいいご飯ちゃんが見れる。いやっせー、よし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 、いいぞ。ザバンビロセルク、おめえは失敗した。あれ、おい何をしている。ちょっと待って、とどめをさせ。え、そこの戦いないの。とどめを出たまだ早いよ、お父さん。あんなやつはもっと苦しめてやんなきゃ出た、あの心優しいご飯とは思えない。ナメプ、ナメプご飯来ちまったな。よくないよこれ。18号だ、18号を吐き出した。え、あのセルジュニアとの戦いはあってさ、こっちのご飯とセルの戦いないの。なんで逆でしょ、逆絶対に。ん、許さない。うわ、出た。それはもうデブセル終わりだ。あと1分で俺は自爆する。俺も死ぬが貴様らも全部死ぬ。地球ごと全部だ。これね、これどうするかってところですよね。あと1分で爆発。おっ、ご飯、こんだけの力を持って何もできないご飯の葛藤よ。なぜ僕は、僕のせいだ。早くとどめを刺しておけば。かっこいいなこのご飯、やっぱり。こう名シーンだからちょっと黙るか。みんな悟空して見れる。なんだ悟空。やっぱどう考えてもこれしか。一人称して熱い。思い浮かばなかった。マジ、これこっちだと。あ、なるほどね。いや
うわあ！みんな。うるせえ俺。悟空、お前まさか。悟空一人称してやばい。悟空。あ、もう一人称じゃない、できなくなっちゃった。あ。ここまでよくやったな、ご飯。すごかったぞ。あ、待って、見れる。お父さん。母さんにすまねえって言っといてくれ。うわ。うわ。鳥肌が止まんない。鳥肌が止まんない。消えた悟空の気が。お父さん、マジでかっけえよ。男だよ悟空。え、あ、一人称。バカ、そんなやつ連れてくるな。ここは一人称で見れるんだ。あれか、王様、ここしかなかったんだ。爆発だ。うわ、こんな感じだったんだ。え、セルの呪縛から地球を守るため海王星と瞬間移動した悟空。その後体を再生することに成功したセルが再び地球に現れるが、悟空の言葉で奮起したご飯が倒しきるのだった。仲間たちは悟空を生き返らせようとするが、悟空は仲間たちに自分を生き返らせるのは止めるよう頼む。いつかおめえたちが死んじまったらまた会おうな。バイバーイ。え、あの悟空と戦う、え、戦うルートないの、セルとご飯が。あ、悟空ルートだからって話か。そういうことかも。終わった。噛んだ。終わりましたね。どうしようかな、魔人ブー編。いやーでも区切りが悪いか。じゃあ今日はね、一旦ここで終わって、次回ね、魔人ブー編でまたお会いしましょう。皆さん、それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。皆さん、今回の動画はいかがだったでしょうか。この動画が面白いと思ってくれた方はチャンネル登録と高評価の方をよろしくお願いします。また概要欄の方に Twitter と TikTok のリンクの方も貼っていますので、そちらの方をチェックしてフォローしていただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。